スペインリーグ第32節スタジアムは多くのサポーターによって盛り上がりを見せています。この時間はエイバル対マジョルカ、こちらの一戦をお届けいたします。コンディションですが曇り時々雨という条件の中、今日はデーゲームが行われます。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。もう一つ前に行きたい。さあカウンターを仕掛けます。シュートが抜けるか。シュート、これはディフェンス陣が焦った形になりました。しかし惜しいシーンです。奪った後に早いですよね、ゴールまでの仕掛けが。今のはなんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。いい攻撃をしていても相手チームは奪ってからのシュートまでの速さを持ってますからね。マジョルカは前半未だシュートがありません。ふわっとしたボール、シュート、旗が上がっています。オフサイドです。スルーパスを出す、渡ります、裏を狙っていきます。どうだこのシュート、拾いたい。もう一度来た、ドミトロビッチ、さあ繋がるか、クロス来た、シュート、ワンド触れた、ピンポイントで合わせてきましたがこのヘッドは決まりませんでした。いいポジションを取ってしっかり合わせてきたんですけどもね。このボールには合いません。大きく縦へ、さあ一気にカウンター、通るのかこのパス、うわー通るのか、先制マジョルカ。ここで得意のカウンターがまさに炸裂しました。フィニッシュまでの形、北澤さんいかがでしたか。これはお手本のような綺麗なカウンターでしたよね。前線の今の動き出しは常に狙っておかないとできないですからね。タイミングが良かったですよね。雨でしょうか、ピッチ上雨が降ってきたようですね。あ、降ってますね。降り始めはボールが走りやすくなるのでコントロールには注意が必要ですよね。アルビージャ、ここは大きく縦に入れます。さあフラッグは上がっていません。見ていてここ短時間で流れが来てますよね。このままリードまで持っていきたいですよね。スルーパスからのゴール、ライン際飛び出すタイミング、北澤さんギリギリでしたね。そうですね、ディフェンダーとの駆け引きがあるんですよね。今みたいなところはギリギリの攻め合いでしたよね。エイバルド、前半終了です。非常に動きがあるファーストハーフでした。見応えのある好ゲームです。さて同点で終えた前半となったわけなんですが、いかがですか。自分たちのペースをしっかり作りながら本当にお互い互角なサッカーをしていたんじゃないかなと思いますね。後半どうなるか全く予想がつきませんね。スペインリーグ第32節
エイバル対マジョルカ、前半戦って1対1同点で折り返しています。マジョルカ、先日は強豪相手に見事勝利しました。シュート、わずかに右へ逸れました。久保、柔らかいボール抜けた、シュート、セイバー、シュート、詰めてきた、勝ち越し、マジョルカ。後半始まったばかりです。ドミトロビッチがこう弾いたボールを正確に押し込みました。おそらくセカンドボールを予想してのポジショニングでしたよね。練習していい位置に詰めてましたよね。今日2点目のゴールです。スルーパスを出す、シュート、いやスペースを狙う、シュート、ドミトロビッチ、これは素晴らしい反応でした。いや、あの位置からのシュートですからね、ファインセーブですね。ここで見せてくれました。マジョルカは交代枠を2つ残しています。エイバルとしてはこのやり方を続けていけばいいと思いますね。はい、積極的に行きたいですね。スペースを狙ったエイバル、展開していけるのか、もうタイムアップ直前です。とボールは主審、上を口に加えて、今試合終了です。2対1、マジョルカ8点差をものにしました。さあ北澤さん、試合の総括をお願いします。マジョルカとしては精神的な強さが問われる今日のようなアウェー戦でしっかりと自分たちのサッカーができたということですから、これは自信につながる勝利と言えるでしょうね。はい、ありがとうございます。さあ放送時間の方がそろそろ少なくなってきました。解説は北澤剛さんでお送りいたしました。北澤さん、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。スペインリーグ第32節、マジョルカ勝利して勝ち点3を手にしています。